戦を強いられたと。私たちは必死だった。あの戦には蜀の命運がかかっていたからだ。上昇のため、先帝のため、私たちは負けるわけにはいかなかったのだ。先人たちのため、聞こえはいいけれど、この戦あなたもやってみればいい。きっと蜀が負けた理由がわかるから。危険な山道が続く隠蔽を行くか、それとも堅牢な守りの剣閣を破るか。よし、二手に分かれて進軍する。亡国蜀の息の根、ここで止めてやる。はっ、生徒まで奪われては、はっ、蜀の先人たちに合わす顔がない。よし、先手を打って敵の出鼻をくじこう。えいっ、蜀のためなら死すとも本望よ。やつらは早めに排除しないとな。我が父の人を守ってよ。私も義に奪われてなるものか。落石の罠か。やっか。高台の拠点を押さえて罠を封じろ。はすでに滅びたも同然。亡国のために命を散らすなど馬鹿らしい。私とて諸葛亮の子だ。手に受ける。あえ、地球が俺には行かないか。お前はお前だ。自分が思うようにやればいいだろう。隠蔽が突破されたか。防備を固めろ。敵を迎え撃て。
れが張飛の孫か。口ぶりだけはそっくりだな。天国は強力な兵器によって守られている。手前の拠点を落として兵器を止めるぜ。決めてくるんだな。敵は剣閣方面に進軍したか。よし、隠蔽の軍に敵本陣をつかせよう。本陣を狙われたか。急ぎ守備を固めるんだ。上将が夢見た陣の世の実現のため、この強迫薬、命に変えてもお前たちを撃つ。父長子竜のように私も戦場を駆け抜けてみせる。こいつもか。目的を見失ったボンゲどもが。
任せられないんでな。意志を継ぐことは否定しない。でも脅威殿の意志に縛られていた。先人の志を守ろうとして何が悪いのだ。私は後悔していない。あなたなら答えを導けると思ってた。またゆっくり話したいものね。皆さんの話は尽きることがないようですね。このまま語り続けたいところですが、この軍議にも終わりの時が近づいています。そこで最後の余興として架空の戦を議論してみてはいかがでしょう。面白い。その話乗ったぞ諸葛亮。自由に戦を思い描き知略を競うか。己が才を試す絶好の機会だな。ええ、皆さんの軍略期待していますよ。
私と真剣勝負がしたいとか。ですが本当によろしいのですか。無論だ。どちらの英知が上かはっきりさせてやろう。芝居殿は芝居一族と真の将を率いる。ならば私は食の将を率いましょう。思い上がるな諸葛亮。二度と減らず口を叩けぬようにしてやる。バカめ、早速引っかかったな。孤立した拠点に軍勢が引き込まれた。我らを惑わし分断する気でしょうか。これは厳しい状況だな。敵将は僕が討ち取りました。つまらない意地の張り合いね。
だからといって負けるわけにはいかないけど。ダメだ、どうしようもねえ。たとえくだらない意地の張り合いでも、与えられた責務はちゃんと果たすわ。こんなものか。もっと本当はあるやつだと思って。まだ芝居だ。さあこれからなんですか。耐えられる。諸葛亮、貴様にこの策を見破ることができるか。慌てることはありません。元を立てば落雷も収まるはずです。やってみせる。
消え失せろ。どんな戦でも私が目指すは頂点だ。この戦で地球へ帰るのか。お前を倒して父上のご機嫌を取るとするぜ。やってみせるよ。やはりこの程度で終わる諸葛亮ではないか。敵将は僕が討ち取りました。敵の気合は重要。どうする？ならばこそやってみせる。自分が生かされる。敵将は僕が討ち取りました。敵将は僕が討ち取りました。
せる。私と貴様の知恵比べ、やってみせる。ここで勝者を決めようではないか。あなたのおかげで勝つことができました。すべては計算通りです。諸葛亮、私は貴様の策に敗れたのではない。こやつの存在に惑わされただけだ。才あるものを引き入れるのも策のうち。芝居殿、やはりあなたは我が手中でしたね。私の手から義を奪える。安心しろ、これは余興だ。お前が義を飲んだ事実を責めるつもりはない。おっしゃる意味が分かりかねますが、ですがお望みとあらば試してみましょう。なっと、俺も参加させてもらおうか。芝居殿とは一度勝負がしてみたくてね。ならばお前も加わるがいい。ただ見ているだけでは退屈であろう。策は幾重にも張り巡らせてある。総妃殿がどこまで見破れるか見ものだな。芝居一族は何をしてくるかわからん。罠や奇襲に注意しつつ進軍しろ。東西の拠点を占拠しろ。どこかに隠し通路があるはずだ。父上、将、芝居一族の力今こそ見せる時。でも言ってられないか。
ここは俺も本気で行きますよ。よし、曹丕殿に教えてやろう。我々こそが天下の覇者ということをな。覚悟はできてるぜ。ごめんなさいね。私は義に対してあまり干渉はないの。兵を伏せていた。奴の狙いは本陣。侵入を許す。敵将は僕が討ち取りました。敵将は僕が討ち取りました。敵はまだ戦力を隠している。
奴らの拠点を徹底的に潰せ。はっ、へい。確保した。このまま攻め立ててやれ。
敵は残らず打ち果たす。忠達よ、これが私の戦だ。義はもはや暴行。やっていけろ。早急に消すに。忠達よ、私がいる限りお前が義を乗っ取ることは不可能だ。宗妃殿のような霊異な方が読まぬと、歴史は繰り返すもの、違いますか。おかげで楽しめたぞ、礼を言う。あんたが本当に気に入ったら、芝居殿も実権を握れなかったのに。だが所詮歴史は変えられぬ。空想にふけるのはここまでにしておこう。私はこの機に友孫策との夢を叶えたい。孫吾の天下、今こそ実現させる。敵は義と食、そして信。対する味方は孫吾の将兵のみです。ああ、楽な戦ではあるまい。だが勝算はある。君にも手伝ってほしい。私の、孫策、そして孫吾の夢の実現を。
孫悟の天下は目前だ。義も職も信も全部ぶっ飛ばす。すぐに援軍が来る。孫策、無理はするな。孫悟を止めるとなら一時休戦と行こう。沖の先鋒は俺が務める。ならば職の先鋒はこの私が。信は俺だ。ああ、めんどくせえ。敵将は僕が討ち取りました。兄上、孫悟の団結力天下に示しましょう。作兄様大丈夫？あとは私たちに任せて。天下をつかめると思うな。これが曹操の天下への執念か。恐ろしい。ビビんな周遊、そんなもん義の本陣ごと潰しゃ消える。我が秘策、今こそ似てる時よ。孫悟の連携を乱してくれよ。バイの汚い真似をする。だが孫悟の団結はそう簡単には崩せぬぞ。その通りだぜ周遊、さっさと奴のいる真の本陣を潰しちまおう。やってみせる。ゴミ天下の超人は似合わぬ。ここで退散願おうか。へいへい、さめっこは天下っかけだな。その度胸だけは褒めてやるぜ。私の策に付き合っていただきましょう。諸葛亮、この奇跡私の前に立ちはだかるか。ちょうどいいじゃねえか、シュウ。ここで奴を倒してスカッとしようぜ。私は負けるわけにはいかぬ。民のため、仲間のため、我が志のため。夢に向かって戦わせなんだ。勝者に与えします。ですが他は別問題ですよ。こんなもん朝飯前だぜ。この思い通りにさせるか。天下を取るのは我らだ。行動の田舎者どもが、我が新作
団の前になすすべなく破れよう。勝負です。撃てろ。消え撃てろ。天下の覇者は猛徳ただ一人、貴様らではない。上昇の弟子として職軍の心意気を見せてやる。ヘイハウ。五の満身につけ込む勝機をつかまん。敵将は僕が討ち取りました。Hey! Hey! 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 Hey!
私たちの夢がついに叶った。ああ、孫作、これが真であれば。周遊殿、君にも礼を言わねばな。おかげで私は幸せな夢を見ることができた。諸葛亮、私と勝負しろ。よもやく。いいですよ、何度戦っても結果は見えていますが。余裕でいられる今のうちよ。おい、お前、私に手を貸せ。諸葛亮を打ち負かそうではないか。今度はこちらが攻める番だ。さて、諸葛亮はいかなる策を使ってくるか。行きましょう。さて、どのように対処しましょうか。ほらほら、芝居の策なんだ。力で吹っ飛ばしてやる。考えもなしに突っ込んでくる気か。いや、これも諸葛亮の策と見るべきか。敵将は僕が討ち取りました。敵の死に対応です。連盟兵を送り援軍を引き取りましょう。おいおい、これじゃまともに進軍できないぜ。
な策が通用すると思ったか。さすがは芝居殿ですね。今こそ
僕の手を使いましょう。私の新さんが勝ったぞ。
私の干渉だな。あなたの策は読めていましたが、あなたの将兵の奮闘は私の予測以上でしたね。諸葛亮の負け惜しみなどめったに聞けぬ。お前にはそろそろ最後の勝負と参りましょうか。あなたの真の才見極めさせてください。私も加わらせてもらおう。君とは一度知略を競ってみたかったのだ。知恵の絞りがいがありそうだね。この戦参加しなかったら軍師じゃない。最後にして最高の戦、当然私もその場にいなければな。